にちは、かりんです。いつもご視聴ありがとうございます。はい、今回は藤井風さんの満ちてゆくのミュージックビデオ、その泣ける理由を星読み分析していきたいと思います。はい、ではまずはじめにというところですね。続いて歌詞からの読み解き、はい、映像からの読み解き、そして結論ですね。最後におまけで藤井風さんの出生図を読んでみましたというお話の流れでいきます。では初めにというところですね。はい、最近私がいいなと思うアーティストの一人ですね。はい、藤井風さん。はい、皆さんご存知かと思いますが、世界的にもすごく人気になってましてですね。で、最近満ちてゆくという、新曲ですね。はい。ミュージックビデオを見たんですけれども、これがですね、結構すごい再生回数だったりとか、コメント欄見てみると結構もう涙涙っていう感じなんですよね。はい、そこでその理由ですね、もう初めに言っちゃいますけれども、泣ける理由、全体に漂うこれですね、魚座の世界観にあるんじゃないかと思いました。で、その、詳しくですね、星読み解説していきたいかなと思います。はい。で、解説するにあたってですね、結構もう永遠に語れるほど結構点の込んだ作りになってて、もうすごく深くて壮大な世界観があるので、動画一本で全ては語り尽くせないとこがあるんですけれども、だけど、本質的にはとってもシンプルなんですよね。うん。なので、ミュージックビデオを見て、だだ泣きしたよっていう方も、逆に泣けなかったっていう方もいらっしゃるかなと思います。まだこれから見るよという方も、ぜひ曲の一つの解釈の視点として最後まで見ていってもらえたらなと思います。はい、きっと一段階深いところでですね、共鳴するようになるんじゃないかなと思っております。はい、概要欄に MV のリンク載せておきますので、はい、ぜひこの後見に行ってみて感じ方が変わるかもしれませんので、はい、もう一度見ていただきたいなと思います。では早速歌詞からですね、読み解きをしていこうと思います。はい、もうこれですね、キーフレーズ、手を離す、軽くなる、満ちてゆく、ここに全て集約されていくような感じがするんですね。で、まずこの手を離す、手放すというところなんですけれども、じゃあ何を手放すのっていうところですね。普通に考えると、はい、こういうことかなと思うんですね。執着であったり、こだわり、固執していること、あと願望とか思い込みとか幻想ですね。自分が何かしがみついているもの、そういうものを、そういうものから手を離すっていうことなのかなって普通思いますよね。はい。で、そういうものって大体お金とか地位、物などの、現実なんですよね。うん。お金いくら稼ぎたいとかですね、家が欲しい、車が欲しいとか、肩書きとかステータスが欲しいみたいな、そういうこと、もしくは誰か自分以外の人の愛、そういうものに執着しているっていう場合もあるかと思います。でも執着とかその思い、願望とかですね、思い込み、それ悪いっていうことではないんですよね。はい。で、そういう現実っていうものは、その手にした瞬間になくなる喜びをもたらすものでもあり、避けがたく全て終わりが来るものですよね。あと、あれもこれもどこか置いてくる。これ全部この手にした瞬間になくなるとか終わりが来る、置いてくる、全部イコール手を離すっていうことかな。そのいろんな言い方で言ってるっていうことなのかなと思うんですよね。はい。で、そうして手を離したことによって初めて行き着くことができるのが、それでよかった、これでよかったっていうところなんですよね。はい。で、
でここで結構大事なのがこの手を離すっていうことなんですけど、これって手の離し方もいっぱいあると思うんですけど、もういやいやもう絶対これ離すって言って離すんじゃなくて、これ自然に多分しがみついていた握っていた手の力が自然に抜けていって、こう自然に離れていくっていうような手の離し方だと思うんですよね。この曲で言ってる手を離すっていうのは。うん。なんだろうな、こうリラックスするとか、力を抜く、脱力するっていうようなニュアンスかなと思うんですよね。そうすると、これでよかった、それでよかった、そういう満たされるっていう境地に達していくのかなという気がします。はい。で、普通に考えた場合に何を手放すのかっていうのがそういうことかなと思うんですが、究極やっぱりこれなんですよね。私たちは自分の体、肉体を手放すですよね。うん。はい。私たちは最終的に自分の体を手放す時っていうのがやってきます。はい、ここからちょっとホロスコープを使って説明していきたいと思うんですけれども、はい、これ天体とかが入っていないただの宇宙空間をですね、図で表したものですね。12星座、お羊座から始まって魚座までの12星座の、位置関係っていうのが書いてあります。はい。で、説明をしていくんですけれども、はい。で、まずですね、このお羊座から魚座までの全12サイン、12星座っていうのは、人の一生の成長過程を表すものなんですね。はい。で、図の一番左ですね、ASC って書いてある、これアセンダントっていうんですけれども、アセンダントの上のピンクで塗ったところ、ここが魚座になります。で、魚座っていうのははじめ、胎児の状態ですね。魚座は胎児の意識なんですね。で、そこから、反時計回りに、人は成長していきます。で、魚座から反時計回り一つ下の赤いマークですね。ここがお羊座。お羊座に行ったところで、ここが人の誕生の瞬間ですね。生まれます。で、お羊座赤ちゃんの意識になりますね。で、その次、その下の、オレンジのお牛座からぐーっと反対側右側まで行って、黄緑色のこれ乙女座ですね。乙女座まで。この円の下半分の部分がだいたい子供時代になるんです。で、次、上半分に移っていきますね。乙女座の次が一番右の緑の部分、天秤座ですね。ここから大人になっていきます。はい。社会にデビューして、結婚を意味したりもしますね。そしてぐーっと一番上の頂点まで達します。で、頂点の、MC って書いてある場所ですね。はい。ここで人生の最終目的地、ここが人生の最終目的地ですね。ここを目指して私たちは生きているわけですけれども、その、頂点の、紫のヤギ座の部分ですね。ここで、何か成し遂げるわけです。私たちは達成するんですね。そしてその左、水亀座、波のマークみたいなところですね。ここが老後ですね。そういった老後を過ごした後に、はい、次魚座に帰ってきます。で、この水亀座から魚座に移るところ、ここが体を手放すところですね。あの世へ旅立っていきます。そして魚座は死後の魂っていうことになるんですね。この水亀座から魚座に行くところが、私たちが死ぬっていうポイントになります。はい、なのでこの12星座の中で
魚座だけ肉体を持ってないんですね。胎児の時は、体があるといえばありますけど、生きてはいるんですけど、この世では生きてないんですよね。目に見えないお母さんのお腹の中なので、目に見える部分っていうのは魚座以外で、魚座のところだけ目に見えないんですね。はい。つまり究極私たちは肉体を手放すんですが、手放した後の世界っていう魚座の世界ですね。はい。ここが体を手放したら魂だけになって軽くなりますよね。で、軽くなって満ちていくということになるのかなと思います。はい。で、この魚座っていうのは水の星座なんですね。水の星座っていうのは感情とか愛情で人とつながっていく、そういう価値観を持ったサインになります。魚座の他には蟹座、さそり座が水の星座になるんですが、蟹座とかさそり座のその愛情っていうのはちょっと限定的なんですね。家庭の中での家族愛だったり郷土愛だったりとか、さそり座も何か特定のものに対する愛情、そういうものになるので、この曲で言ってる愛情っていうのは結構魚座的なところになっていくのかなっていう気がします。はい。ただどっちがどうとか上とか下とかいい悪いではなくって、全部3つ関連はし合っているので、魚座があるからこその蟹座、さそり座でもあるし、逆に蟹座があるからさそり座、魚座があるとか、そういうふうに、3つ関連し合ってるんですよね。影響し合ってるものになります。はい。はい、あと究極にですね、手放す肉体を手放す、つまり死ぬっていうことっていう説明をさっきしたんですが、もう一つですね、逆も同じことが言えるんじゃないかなっていうふうに思います。はい、生まれる時ですね、生まれる時、魚座からお羊座に移っていく時っていうのも、何か魂の自由か何かを手放して我々は生まれてくるんですよね。うん。魚座からお羊座。はい。で、何か魂の自由と引き換えに、我々は体がないと感じられない感覚っていうものを代わりに得るんですよね。その感じるっていうのも結構満たされるっていうことにつながりますよね。で、狭い子宮の中からですね、へその緒っていう何でも供給してくれる、酸素も栄養も供給してくれる万能の命綱っていうのを断ち切って手を離して、私たちは光の満ち溢れた世界に生まれてくるんですね。はい。これが歌詞の中でいう明け放つ胸の光、闇を照らし道を示す、うん、暗い参道からこの世に出てくる、なんかそんなイメージですよね。はい。で、ここ胎児の視点で今話してるんですが、逆の立場の母親視点も同じことが言えるんじゃないかと思います。お腹の中で育んできた命っていうのを生み出す。はい、この生み出すっていうのも手を離すっていうことかなと思うんですね。出産の瞬間から親離れ、子離れっていうのはもう始まってるんですね。で、お腹の中では酸素もお母さんからもらってたのに、生まれた瞬間もう自分で呼吸をしないといけないっていう状況になりますよね。うん、親も子から離れるし、子も親もから離れていく、両方が手を離していくんですね。で、そうやって手を離したことによって産んで初めてその赤ちゃんの肌のぬくもりであったり鳴き声、匂い、そういうものを感じることができて感覚が満たされていく。手を離す、軽くなる、軽くなりますよね、離れるので。で、お互い満たされていく。お腹の中にいるまんまだったら肌のぬくもりっていうのはお互い感じることができないわけですね。はい。そういう手を離すっていうこともありますよね。
なので、共に手を離す、何もないけれど全て差し出すよ。出産って母も子も命がけですよね。命を差し出して手を離していくんですね。お互いですね。はい。で、母親と胎児のこういう世界観っていうのがまさに魚座の世界になっていくわけです。生死を超えてつながってるわけですよね。お母さんと子供っていうのは。はい。で、あと、さっき究極の話をしたんですけれども、日常的に我々は、手を離すっていうことをもういつもしてます。呼吸ですね。はい。新しい空気が肺に満ちていくためには必ずまず息を吐く必要があります。手放す。息を吐くんですね。息を吐くと肺が空っぽになる、軽くなりますよね。で、自然に空気が入ってくる、満ちていく。もしこの息を吐くこと、手を離すことができなければ、どうなるかっていうと、過呼吸みたいな状態になっていくんですよね。はい。なので満ちていくためには手放すことから始まる、そういうことですね。この一連の流れっていうのが、宇宙の法則であり、ホロスコープに全部書いてあるかなと私は思っております。はい。で、以上のことを踏まえてですね、はい、サビ入っていきます。はい。明けてゆく空も暮れてゆく空も僕らは越えてゆく。はい、誕生も死も生も死も誰もが超えていくんですね。誰もが経験していくこと。そして晴れてゆく空も荒れてゆく空も僕らはめでてゆく。人生におけるすべて、悲しいことも嬉しいこともすべてですね。はい、穏やかな時も、やめる時もみたいな、そんな感じですね。魚座の愛っていうのに全て溶かしていくことができるんですね。で、魚座っていうのは、さっきもちょっと言いましたけれども、火地風水の4つのエレメントの中の水の星座ですね。12サインの中で最も愛にあふれた星座と言えるかなと思います。はい、ここでですね、すごいなと思うのが、この空という言葉のチョイスですね。ここ明けていく空とか暮れていく空とか、なんで空なのかっていうところですよね。はい、これが絶妙というかですね、なんかすっごい深い意味が込められてるなと思うんですけれども、この空という字は空とも読めるんですよね。手放したら空になるわけです。で、空は私たちの魂が帰っていくところ、帰っていくって書いてるんですけど、空から来るっていう見方もありますよね。なんか赤ちゃんが空の上から見てるとかいう話があったりしますけれども、はい、空って宇宙ですよね。はい。それは世界のすべてであり、自分のすべてである。自分はイコール空というか宇宙っていう見方もできるのかなっていうふうに思うんですよね。はい、さっき究極私たちは肉体から手を離すって言ったんですけれども、肉体から手を離して軽くなったら、空に変えていくんですね。はい。で、この空という字は空とも読めるんですね。で、仏教用語で、私もそんなに詳しくはないんですけど、色即是空とか空即是色っていう言葉がありますね。なんか般若心経の中に出てくる言葉みたいなんですけれども、はい。これ意味詳しく言ってたらもうちょっととてつもなく長くなるので、気になる方は申し訳ないんですがご自分で調べてもらったらすぐ出てくるかなと思います。はい。で、意味としてはもう端的に多分これですね。MV の初めでちょっと出てくる、一番初めに出てくる冒頭の言葉なんですが、Things change and we can do nothing about it っていうところですね。これ多分この
色即是空、空即是色の、英訳みたいな感じなのかなっていうふうに私は感じたんですね。この曲の、テーマみたいな感じって言ってもいいんじゃないかなっていうところですね。はい。でそういう、あらゆる境界線を溶かして一つに統合していくっていう、そういう、意識ですね。これが、ワンネスの世界、まさに魚座の世界観ということになっていくかと思います。はい。では続いて映像からの読み解きをしていきたいと思うんですが、結構全部歌詞のところで言った内容の繰り返しですね。歌詞からの読み解きの、映像で答え合わせしていこうみたいな感じになるかなと思うんですが、はい。まずこの死を迎えるであろう老人っていうのが出てくるんですよね。ここが水亀座から魚座へ向かう瞬間っていうのが結構ミュージックビデオで描かれてるのかなという気がします。肉体から、自分の肉体から手を離すっていう時ですね。で、満ちていくっていうところが描かれてるんですよね。はい。そして、母親らしき女性っていうのが出てきますよね。はい。これだんだんミュージックビデオの中で子供に戻っていく、老人がだんだん子供に戻っていくかなと思うんですけど、その子供に戻れば戻るほど距離がだんだん近くなっていくんですよね。はい。で、大人になるにつれてだんだん距離が遠くなっていってるんですよね。はい。これが手が、離れていくってことですね。お互い。母親と子供っていうのはだんだん離れていきますよね。だけど離れていってもどこかで変わらず見守ってるんですよね。なんか遠くから見てたりとか。で、離れれば離れるほどにもうその母親のありがたみとかですね、本当になんか人生がうまくいかなくって、なんか電車の中で落ち込んでるみたいな時にふっと思い出す、そんな感じなんですよね。で、満たされていく、母の愛がだんだん自分の中で膨らんでいくっていう感じですよね。はい。で、最後息が絶えた時にまたスーッと近づいてくるんです。遠くなってたお母さんがスーッと近づいてきて、その愛に包まれていく、ですね。母親のもとに帰っていく。母から生まれて母のもとに帰っていく。空から生まれて空に帰っていく。そんな感じですよね。はい。あと海が出てくるんですね。はい。この海っていうのがまさにもう魚座であり母親であり愛情の象徴なんですね。水は愛なので、その水が一番多く溜まっている。で、海は世界で一つなんですね。それはもう魚座の象徴になります。で、前半と後半で海が出てくるんですが、前半の海はですね、老人がこの世での命を終えて、体を手放して魂のふるさと母なる海へ帰っていくっていうのをなんか象徴的に描いている感じかなと思いました。で、後半にも出てくるんですが、後半の方は、この海は子宮だったり羊水の表している。その羊水の中で完全に母親の体の中で完全にもうぬくぬくと守られた、そういう満たされた世界から、母親と手を離して生まれてくる、そういう場面なのかなっていう気もしましたね。あとは母親が亡くなったのかなっていうふうにも見えましたね。はい。その他細かいところを見ればキリがないんでしょうけど、初めになんかノートに書いてたりとか、老人がですね円になって話してたりするシーンがありますよね。そういう書くとか話すっていうこと自体がやっぱり話すは話すなんですよね。で
手放すとか、手放すっていうか、言葉にして自分の外に出すっていうこと自体が、話す。そしたら軽くなるんですね。軽くなって、満ちていく。そういう話すの一つの表現かなという感じですね。あと教会とかお墓の場面がちょこちょこ出てくるんですが、これまさに魚座的な場所ですね。はい、死後の世界とかですね。大いなる、もうとてつもなく大きな愛に包まれる場所っていう感じがします。というわけで最後結論いきたいと思います。なぜ満ちていくはこんなに泣けるのか、こんなにも泣けるのか。はい、誰もが経験してきた、間違えた。はい、すいません。誰もが経験してきた、胎児時代の満たされた記憶。これは潜在意識で覚えていなくても潜在意識の方に刻まれてる、そういうものですね。と、あと誰もがこれから経験するであろう死後の魂の記憶。これも我々は記憶にないけれども、潜在意識に魂に刻まれてるはずなのかなというところですね。はい、これら潜在意識って魚座の領域なんですね。魚座の領域である潜在意識レベルで私たちはもう知ってるわけです。心の中にどっかに刻まれてるんですよね、こういう記憶が。でそういう記憶にアクセスするというか、そういうとてつもなく大きな愛に包まれた記憶っていうのをこの曲で呼び起こされる、なんかそこに触れるんじゃないかなっていうふうに思ったんですね。でその魚座の水の星座、水っていうのはイコール愛なんですね。その愛でいっぱいになると、もうそのままその愛が現実化してですね、目から愛が溢れてくるから、この曲って多分泣けるんだろうなっていうふうに私は思います。文字通りこのオーバーフローイングなんですね。はい、で私がこの MV で感じたことっていうのは、私の解釈に過ぎないものなんですが、人それぞれの感じ方、解釈って絶対あるんですね。それはもう違う人だからそれぞれの視点っていうのが必ずあるんですね。で魚座の世界観だなっていうふうに言ったんですけど、それ以外の星座の目線での解釈っていうのも、無限にできるかなと思います。もともとですね、魚座って何にでも一体化する、境界線を越えて一つになるっていうサインなので、やっぱりそういう魚座の世界観で、誰もがどんな人でも自分を重ねていける、そういう自分の経験とかをですね、こう反映させていける、そういう鏡みたいな感じですね。そういう曲であるっていうことが、この曲の一つの魅力なのかなと思います。はい、この曲に限ったことではないんですけれども、どんなことでもですね、自分独自の解釈とか感覚、それをすごく大事にしてもらいたいなと思います。はい、私はこんな風に思ったよっていうようなことがあれば、ぜひコメント欄で教えてもらえたら嬉しいです。はい。では最後にちょっとおまけですね。本当におまけです。藤井風さんのホロスコープっていうのをちょっと気になって出してみたんですけれども、はい。藤井風さん、1997年6月14日で、午後6時から7時ぐらいの生まれっていう情報がちょっと出てきました。で時間がちょっと大体なんですけど分かるので、面白いなと思って見てみたんですが、この辺りの出生時間とか、あと出生地っていうのも正確ではないので、違うとこもあると思います。なのでさらさらっと参考程度で、はい、もう本当におまけですね。多分この今から出すホロスコープとは実際は違うので、
違う部分もあると思いますので、はい、もう本当に参考程度で、打足なんですが、ちょっとお話ししていきたいかなと思います。はい、それで時間をですね、午後6時30分で出した、出生地は岡山県ですね。で、岡山県の、何郡だったかちょっと忘れたんですけど、郡まで入れて出しました。はい。で、こういうホロスコープになります。うん。こうパッと見た瞬間にもうすごい、この線がすごくいっぱいあって、アスペクトっていうんですけど、アスペクトがすごいなというところでですね、はい。もうさらさらっと気になったところだけ読んでいきたいかなと思います。はい。まずですね、藤井風さん、その名の通り、もう風なんですね。風のグランドトラインといって、風の星座の正三角形ができてるんですね。はい、風の星座は双子座と天秤座と水亀座。で、双子座には太陽と水星があります。水星と、あと、天秤座の月、水亀座の天王星、この3つが正三角形作ってるんですね。はい。で、この双子座っていうのは、器用に何でもこなす。双子なので、同時に2つのことができたりするんですね。マルチタスクが得意。ということで、藤井風さんも、作詞作曲とか、演奏、ピアノとか、他の楽器とかですね、歌も全部やっちゃうっていう感じなんですよね。本当は演じるっていう俳優もやってる感じになるし、そういうのがもう知的好奇心が多分止まらないみたいな感じなのかなと思います。で、この、グランドトライン正三角形作ってる彗星っていうのは、双子座の支配星なので、その彗星が双子座にいるっていうのは、王様が自分の国にいるみたいな、ホームにいるっていう居心地がとってもいいので、すっごく生き生き働いてくれるんですね。で、彗星っていうのは知性とかコミュニケーション、考え方を示すわけですけれども、本当に頭が切れるというか、そうですね、これはどういうことなんだろうとか、何なんだろうっていう好奇心でどんどん進んでいっちゃうとか、そういうイメージなんですよね。で、天秤座の月ですね、こちらもすごいなと思ったんですけど、月っていうのは無意識とか素の自分、あと母親の象徴でもあります。で、天秤座は、バランス感覚がいいんですね。で、平和主義とか、もうとにかくおしゃれ、センスがいい。人付き合いとかが得意で、こう人間関係がすごく円滑にできるみたいな、そんな感じなので、数でそういうことができる。無意識的にそういう素質を持ってるっていう感じなんですよね。で、その月が MC の近く、MC っていうのがこの一番頂点のところですね。人生の最終目標地点の近くに月があるので、はい、そりゃ人気出ますわみたいな、モテますわっていう感じがするんですね。人付き合いがとても上手だし、センスがいい、おしゃれ、モテますよね。で、ここが人生の最終目標地点ということで、あとですね、死生観を表す8ハウスのカスプ、8個目のお部屋のですね、始まるところっていうのが蟹座にあるんですね。で、その蟹座の支配星っていうのが月なので、多分こう藤井風さんの死生観っていうのはその月で働くので、頂点に最終目的地点にあるので、もうそれが人生のテーマみたいに多分なってるのかなという気もするんですよね。で、この辺りが曲の世界観につながってるのかなっていう気がしました。もう一つ、水亀座の天王星ですね。はい。で、これもですね、天王星水亀座の支配星なので、ホームでのびのびやってる感じがあるんですが、はい。
意味としては独創的とか自由奇抜、時代の最先端を行く、インターネットとかまさにここなんですよね。はい。で、それが才能を示すニハウスにあるっていうことで、あの、なんだろうな、人が考えつかないような突飛なこととか、変わったこととかをやってくるっていう感じですね。なので、この3つが正三角形になってあの共同で働いているので、非常に人が考えつかない最先端なことでコミュニケーションをとっている。そしてそこにはセンスがあるっていうような、そういうイメージですよね。でこの、3つの天体が2610ハウスっていう、これが、仕事を表すお部屋なので、仕事面に全部現れてくる。はい。で、結構風の星座はすごく自由で派手というか、好きなようにやってるっていうようなイメージもあるんですけれども、実はなんかコツコツと地味に真面目にですね、あの裏で努力されてるのかな。努力っていうか、もう日々のルーティーンみたいな、ライフワークみたいな感じで、実はコツコツ積み上げてるんだろうなっていう気がちょっとするんですよね。はい。で、もう一つ正三角形グランドトラインっていうのがあってですね。はい。それが獅子座のバーテックスと射手座の冥王星、お羊座の、これパートオブフォーチュンっていうんですけれども、この辺ちょっと出生図が正確じゃないので、正確じゃないかもしれないんですけれども、はい。バーテックスっていうのは与えられた役割、社会から与えられた役割で、そうせざるを得ないっていう風になる義務みたいなものを表すんですね。それが死生観を表す8ハウスに入っています。はい。出生時間が不正確なので違うかもしれないんですけれども、なのでやっぱりですね、そういう死生観、うん、もう風さんにとっては逃れられないところなのかなという気がします。それが獅子座にあるので、もうすごく創造的創作活動とかですね、創作的、もうスポットライトを浴びざるを得なくなる、舞台に表舞台に出さされるみたいな、そんな感じですよね。あと一定座の冥王星、これがまたすごくってですね、12ハウスにあるので、潜在意識からの、絶対的なカリスマ性って、なんか自分でも何言ってんのかよくわかんないですけど、もう絶対的、もう冥王星って絶対逆らえない、そういう存在なんですけれども、それがですね、12ハウスにあるっていうことで、なんか潜在意識とか、なんかスピリチュアルな目に見えない世界からすごく降りてくるっていう感じがするんじゃないかなと思います。うん。冥王星っていうのは、これも八海と再生の星、も本当死と死生観ですよね。うん。はい。お羊座のパートオブフォーチュン。これが、幸せのありか。心の拠り所の哀愁付近にあるんですね。でまたこの3つが、協力し合っているというところで、さらにですね、天秤座の月が、海斗になってて、こういう、獅子座、射手座、お羊座のこの三角形からですね、あの人を引きつける、人気を下支えしている、なんかそういう源になっているのかなという気がいたします。はい。全体的な印象としては、なんかすごくバランスが取れてるなって思ったんですね。で、よく見てると、これゆるく六芒星になってるじゃんって
思って、さっきカイトの話したんですけど、いっぱいカイトもあってですね、うん、正三角形が2つ重なってるんですね。うん、すごくちゃんとちゃんとなんか説明すればいいんですけど、すごい月がカイトになってるって言ってましたけど、海王星もカイトになってるんですよね。うん。ね、この海王星もなんかすごい、これは正確だと思うんですが、ヤギ座の29度みたいなすごいところにあるんですよ。めっちゃパワーが、なんて言うんだろう、こう特権階級というか、こもう選ばれた人だなっていう感じなんですよね。はい。で、あとほとんどさっき言ったのは全部風の星座と火の星座っていう、男性性ばっかりなんだけど、それがハウスは偶数ハウスにいて、女性性っていうところで、なんかバランスがやっぱ取れてるんじゃないかなっていう気がしました。で、散々この曲は魚座魚座の世界観って言い倒した後に魚座が一個も出てこないんですけれども、その死生観っていう部分だったりとかですね、潜在意識12ハウスの冥王星とかですね、やっぱバランスが取れてるっていうところで、こう全部の要素を持ってるっていう感じで、もう最終的に魚座っぽくなるのかなって、ちょっと無理やりこじつけて読んでみました。はいまあその辺は多分正確じゃないので、参考程度で聞き流してもらえたらなと思います。はい、以上ホロスコープはざっくり、参考程度でということで、いかがだったでしょうか。はい。今回の動画がですね、皆さんの何かの気づきになればすごく嬉しいかなと思います。これからも気になることっていうのを星読み分析していきたいと思っておりますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。はい。それではまたお会いしましょう。じゃあね。